超親日家で知られるトム・クルーズが初めて日本を訪れた時のエピソードを皆さんはご存知でしょうか。この時、トム・クルーズはとある理由で日本の屋台に嫌悪感を抱いていました。今となっては海外切手のセレブでありながら同時に超がつくほど日本が大好きなトム・クルーズ。そんな彼がどのようにして日本を好きになっていったのかがわかるエピソードとなっております。一体何が彼をそこまで変えたのでしょうか。早速一緒に見ていきましょう。私たちは衛生面や便利さなどを考慮すれば基本は食事を室内で食べるのが普通でしょう。しかしそれを凌駕するほど屋外で食べる食事は得も言われぬ特別感があるのも事実ですよね。令和になった今でも日本では屋台など外で提供される料理を好んで食べる人が絶えません。そしてこれは日本だけでなく海外も同様です。ですが衛生面に関しては大きな注意喚起が必要なのは火を見るよりも明らかでしょう。今から数十年時を遡ります。まだトム・クルーズが若かりし頃、プライベートで韓国と日本を訪れた際のエピソードを語ったトークショーがとても興味深いものでした。トム・クルーズは友人と共にアジアを訪れる旅行に行ったといいます。そこではまず韓国を訪れたそうなのですが、トムは韓国に着いた時自身の抱いていたイメージとは似ても似つかない様子にとてもテンションが上がっていたそうです。トムは韓国に実際に行くまでは田舎とまでは言わないにしても自然の多い環境であると考えていたといいます。しかしトムの訪れた釜山は全くそんなことなく、むしろ若者の街といった風情で彼は驚かされたのだそう。ここでは友人とショッピングを楽しんだり、趣味であったバイクショップを訪れてみたりと、初めての土地を訪れてその新鮮な出会いの連続を堪能していました。中でも韓国の伝統お菓子であるカンジョンというお菓子がトムのお気に入りだったようです。ココナッツケーキが大好きな彼が好きなナッツ系のお菓子だったようです。第一印象は最高。そんなトムと友人の旅でしたが、しかしそれに異変が起こったのは3日目のことでした。街を探索していた彼らはあるものを見かけて思わず足を止めました。それはとある商店街の一角に広がる屋台の数々でした。どうやらここにある屋台には全て韓国料理を取り扱った店ばかりのようで、トムたちのような海外からの旅行者の興味を引いて購入してもらおうと、店主がみんな活気づいてお客を引いていました。屋台ならトムもアメリカでホットドッグやサンドイッチを販売するものを多く見てきましたが、ここの屋台は飲食スペースも一緒に広がっており、目の前で調理してくれたりすることもあって、トムはとても関心を寄せていたといいます。こうして彼は好奇心からこの屋台で韓国料理を食べてみようと思い至ります。しかしその時一緒にいた友人はあまりトムの意見に乗り気ではありませんでした。どうしたんだ、韓国料理は苦手かい。そう聞いてみたものの、この旅行の道中で友人にそのような様子は一度として見られませんでした。トム自身も今回の旅行で初めて韓国料理を口にしましたが、彼はもともと好き嫌いもあまりなく、さらに韓国の辛い味付けと海鮮ベースの出汁にも全く問題なく食べられていました。そして友人もそれまで特に問題なく一緒に食べていたので、トムはこの時不思議に感じていたといいます。どうしたのかと思っていると、友人は渋い表情を作りつつトムに言います。いや何、屋台の料理っていうのが気になってね。あまり普段から食べないようにしているんだ。友人は昔から心配性なところがあるのはトムも知っていました。どうやら今回はそれが屋台の料理に向いたらしく、トムはそんな友人を少し強引に勧めます。あはは、気にするなよ。アメリカにだってこんな店は5万とあるだろう。昔から楽観的なトムが悲観的な友人を連れ出すというのが二人の関係性の常でした。そして大抵は友人がやってみたら楽しかった、ありがとうと言ってくれるため、今回もトムはその流れだと考えていました。しかし今回の友人はいつもよりも慎重でした。韓国の屋台は食中毒がよく問題になるから食べない方がいいと聞いたことがあってさ。トムはあの時の僕をぶん殴ってやりたいねと後に語ります。しかし
この時のトムはもちろんそんな友人にかける言葉は決まっています。心配いらないさ、これだけ多くのお客さんもいるんだし、みんなここの料理を食べているよ。そしてためらう友人の手を引いてトムは近くの屋台で料理を注文しました。ここでトムたちが注文したのはキムパブという食べ物でした。キムパブというのは米に海苔を巻いて、その中に肉や野菜なんかが入っているものだったそうですが、米も海苔も当時のアメリカではなかなか見ることもないものだったため、好奇心旺盛なトムはすぐに注目したといいます。店員からキムパブを受け取り、すぐさまトムはこれを口に運ぶと満足げにうなずきます。ほら、おいしいよ、お前も食べてみろよ、大丈夫さ。トムがそう言うので、恐る恐る友人も食べてみると、彼も満足そうに言います。本当だ、とってもおいしい。食べている最中もその後も特に問題をきたさなかったため、ほら、いつもの心配性だっただけだろ、とトムは得意げに友人に言いました。友人もこれには一緒になって笑っていましたが、彼らが悲劇に見舞われたのはその日の夜でした。まずトムがひどい吐き気と腹痛に苛まれ、ほどなくして友人も同じ症状に見舞われます。昼間のキムパブがすぐにトムの脳裏をよぎりましたが、あれだけ大口を叩いて友人に勧めた手前、彼はそれをなかなか認められなかったと振り返ります。しかしさすがにこれまでの人生でも類を見ない辛さにとうとう観念したトムは、友人と共に翌日病院にかかりました。すると案の定二人は揃って食中毒と診断されました。トムは友人に改めて謝罪をしたところ、友人はトムを許してくれました。しかしトム自身はやはり罪悪感がとても大きかったようです。友人は韓国に来たのは初めてではなかったし、何より事前に屋台は注意しろと正しいことを言っていたのに、それを無視して強引に彼を誘ったのは紛れもなく自分です。体調こそ数日で回復したものの、トムには忘れられないトラウマになってしまったのでした。トムは後日韓国の屋台について調べると、このような情報があったといいます。いわく韓国の屋台では炎天下の中冷蔵もせずに生ものを長時間置いているため、朝の売れ残りは夜になれば完全に腐ってしまっていると。確かにトムたちが屋台に行った時、周りに冷蔵庫らしきものは見かけられませんでした。加えて時間帯は夕方、何時間で廃棄したりしていたかは分かりませんが、味こそ変わっていなくても腐っていたと考えるには十分な環境でした。また屋台で働く人は基本的に近場にある公衆トイレを使い、手も洗わずにそのまま調理をするため、食中毒がはびこっているという情報も見かけました。事実は神のみぞ知るところですが、もしかしたらトムはそう考えたといいます。こうして屋台だけでなく韓国にもトラウマを持ってしまったトム・クルーズ、そんな彼が少し時を置いて次に訪れたのが日本だったそうです。彼が訪れたのは福岡。日本の中でも最も屋台が多くあることで有名な町なのですから、運命とは皮肉なものです。さてそんなブラックジョークのような環境で、トムは毎日のように街中で屋台を見かける日々。しかし彼は決してそのどれにも近寄りませんでした。あの苦しい日々はまだ彼の記憶に新しく、苦々しい顔をその屋台に向けていました。ところがある夜、日本での行動仲間たちと飲食店でお酒を飲んですっかり楽しんでいたところ、仲間の一人がこんなことを言い出しました。次は屋台で飲んでいきませんか？せっかくなら屋台飲みを経験していってください。その場にいたのは日本人を含めた6人でしたが、この提案に他のアメリカ人はとても乗り気でした。しかしトムだけはこれに賛同していませんでした。なんとか屋台に行かない方法を考えたものの、2軒目に付き合うと言った手前、ここで帰るのも言い出しづらいところです。周りは当たり前ですが、同じアジア人としてなんだか韓国でのあの時と似た状況でした。多くの人でにぎわう街中で屋台に人々が吸い込まれていく。トムの頭の中ではしっかりとあの時のトラウマが蘇ってしまいました。言い出しづらかったものの、彼は仲間を信じて勇気を振り絞って自身のトラウマを語りました。すると仲間たちはそんなトムの気持ちに寄り添い心配をしてくれました。
そして彼にこのような折衷案を出すのでした。じゃあさ、俺の行きつけの屋台へ行こう。韓国ではどうか知らないんだけど、日本では屋台での食中毒なんて聞いたことがない。どうせほとんどは飲み物だけを飲むんだ。どうしても不安なら、トムは飲み物だけで雰囲気だけでも味わってみないか。これを聞いてトムは少しだけ肩の荷が下りたようでした。確かに飲み物なら食べ物に比べればまだ気持ちの上で安心して口にできます。それにトムはもともと外で食事をするという雰囲気自体が好きなタイプだったので、彼はこの提案を了承し、一行は屋台へと向かいました。そして実際に屋台の席に座ったところで、トムはこう思ったそうです。ああ、ここは韓国の屋台とは全く違うと。ここが本当に外なのかと思ってしまうほど、この屋台のテーブルもカウンターも綺麗に保たれていました。見たところ、お客さんが帰るたびに必ずアルコールで拭き掃除をしているし、店員自身もしすぎなくらい手を洗っているのが見えました。おまけに食品に素手で触ることもなく、基本的には菜箸やトングを使い、どうしても必要な場合は店員がビニール手袋をしていました。また彼の注目を引いたのは、おでんコーナーに数個だけ特例的に安くなったものたちでした。それらはコーナーの端の方に寄せられていて、金額は他のものと比べると格安です。するとこれに仲間内の一人が答えてくれました。ああ、こういう店では作って古くなったものは安くなるんだよ。そうすれば買ってもらえるかもしれないからね。でも安心して、きちんと安全な時間内で作られたもののはずだから。そう言って彼は店員にこのおでんがどれくらい前に作られたものか尋ねたところ、この店では4時間ほどで売れなかったものは廃棄しているとのことでした。トムは確信します。日本の屋台を韓国のそれと一緒だと考えてはいけない。むしろトムがこれまで目にしてきたどのアメリカの店でも、ここまでしっかりと衛生面に気を使っている店は見たことがありませんでした。それを屋台でこのクオリティで実践していることにトムは感動を覚えていました。またそこで味わった料理もとても美味しく、きゅうりの漬物も魚の煮付けも、そしておでんも、トムは満足に食べられたとのこと。トムは室内では味わえないこの特別感をあの一件以来忘れかけていました。しかしまたここでその気持ちを思い出すことができたのでした。その結果、日本の良さを知ったトム、クルーズは何かにつけて日本を訪れるようになったというわけです。彼の親日ぶりは凄まじいものがあります。もちろん映画のプロモーションなどでもこの国を頻繁に訪れていますが、それ以外にも彼はお忍びで日本へ遊びに来ることもあるくらいだとか。彼ほどの知名度であれば、ひとたび来日すればニュースに取り上げられたり、取材陣にインタビューされまくったりすることでしょう。しかし海外のセレブはそういったことはあっても、日本のバラエティ番組に顔を出すということはめったにありません。しかしトム・クルーズは違います。彼は過去にも笑っていいともや徹子の部屋などの日本でも名の知れた長寿番組に出演したこともあります。また2004年には映画コラテラルのプロモーションを目的に来日した際も、日比谷シャンテの広場にトムは名だたる日本の映画俳優に混ざり、初めて外国人俳優として手形を残しました。彼の来日エピソードはこれだけでは到底収まりません。どんどん行きましょう。翌年の映画宇宙戦争のワールドプレミアを日本で開催することが決定されました。ワールドプレミアは基本的にはアメリカで行われるのが常です。しかしこの主演にトム・クルーズがいたことから、彼の親日ぶりから日本での開催が決まったのではないかとも言われています。またさらにその翌年、今度はミッションインポッシブル3のプロモーションにて、トム・クルーズはお台場の会場にジェットボードでやってきて、さらには和太鼓を叩くという演出に協力しています。そこからファンサービスに1時間半の長丁場で彼は協力するなど、本当に彼は日本のファンのことも大切に扱ってくれていることが伝わりますね。2013年には映画アウトローのプロモーションで会見時に鏡割りをトムが行うという一幕も。しかもなんと彼は名前入りの法被を身にまとってくれているというおまけ付き。
トムの魅力はこの茶目っ気とノリの良さにあるのではと思います。この年は5月にもオブリビオンのプロモーションで再来日をしていたりと、まさしく日本に来ることを楽しんでいるとそう思わせてくれるトム・クルーズ。最後に、彼はあの東日本大震災の時も他の海外ハリウッドスターが安全面の観点から来日を控えていた中で、大好きな日本に勇気を与えたいとして当時公開された映画ミッションインポッシブルゴーストプロトコルの試写会に被災者を招待し、さらにその場で寄付活動を行うことも発表しました。彼は自分にできる最大限の機会で最大限日本に貢献しようと動いてくれたのです。いかがでしたでしょうか。トム・クルーズは今や日本茶を愛していたり、日本のうなぎをわざわざ取り寄せたりするほど日本食への理解もあります。もちろんそれだけにとどまらず、日本人の礼節や大和魂などにも非常に関心と敬意を持ってくれています。日本という国の良さを多く知ったからこそ、トム・クルーズというスターすらも新日化へと変えてしまった。日本のこのような優れた文化や伝統を私たちはいつまでも維持し、さらなる磨きをかけていけば、これからも多くの人々から愛される国に日本はなることができるかもしれないですよね。日本のおにぎりは変よ。ハリー・ポッターシリーズで世界的大スターとなったエマ・ワトソンが日本のおにぎりにショックを受けました。ハーマイオニー役でおなじみの彼女が来日した際におにぎりを食べたことが世界的に話題になりました。小さい頃から表舞台で活躍してきた彼女なので、普段から豪華なものや美味しいものを食べて舌が肥えているのではないかと想像できますね。もちろん豪勢な食事をとることもあると思いますが、彼女は普段から健康にとても気を使っていると言います。栄養や食材にとてもこだわりがあり、そこから彼女の美しさも生まれていると想像できますね。そんな彼女が来日した際、コンビニのおにぎりを食べた時の彼女の意外な反応が話題となっています。さて、日本人でおにぎりを食べたことがないという人はいないのではないのでしょうか。身近なコンビニやスーパーなどでも売られており、日本では誰もが知っている日本食の一つです。おにぎりとはそのくらいポピュラーな食べ物ですよね。しかし外国人にとってはとても珍しく面白い食べ物のようです。実はヨーロッパで日本のお弁当やおにぎりがそのユニークさから流行りとなっているほどなのです。今回はエマ・ワトソンがおにぎりを食べた際に見せたリアクションとそれに対する世界からの反応についてご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。まずは日本人が愛してやまないおにぎりについて見ていきましょう。おにぎりは遥か昔から存在する伝統的な日本食です。おにぎりの歴史は長く、人類が稲作をするようになった頃にはすでに存在していたようです。それほど長い歴史を持っているにもかかわらず、おにぎりの文化が色濃く残っているのは日本ぐらいだと言います。様々な家庭で作られるのはもちろん、現代ではコンビニやスーパーでも当たり前のように売られ、中に入っている具材も楽しめ、さらには時間がない時に手軽に食べられるのも人気の理由の一つです。コンビニでは鮭、昆布、ツナマヨなど数多くの具材や味付けで幅広い年齢の人々から支持されるコンビニに欠かせない人気商品です。そのため最近ではおにぎり専門店も話題となっています。普段とは違った大きさに加え、特別な具材を使ったボリューム満点のおにぎりが味噌汁などと味わえることからその人気を博しています。このように日本人にとっては馴染み深いおにぎりですが、外国人にとっては実は珍しくユニークな食べ物だそうです。同じお米を使った料理でも寿司は世界的に有名になり、海外での知名度も高いのですが、おにぎりは聞いたこともないといった外国人も多いのです。両方とも知名度があると勘違いしていた人も多いのではないでしょうか。そしてこのおにぎりを食べてショックを受けた人物がいます。そう、それがあの有名美人女優のエマ・
ワトソンです。イギリス人俳優でハリー・ポッターシリーズから人気を手にした彼女は実写版「美女と野獣」にも出演し、名演技を披露しました。子供の頃から愛嬌があり可愛らしく、大人になった今ではその美貌で多くの人を魅了し続けています。そんな彼女は今や世界中に多くのファンがいるスーパースターです。彼女の代表作となるハリーポッターシリーズで成長を見届けた人も多いのではないのでしょうか。ハリーポッターでは幼かった彼女も現在は33歳となっています。しかし30歳を超えてもその美貌とスタイルは健在で、変わらずにとても美しい女性であり続けています。その秘訣の一つが食生活です。食事はとても重要なことと彼女は考えていて、冷凍食品や加工食品は避け、栄養価の高い食材を好んで食べているといいます。全粒粉や脂肪分の少ない肉を食べるようにしていることからもプロ意識の高さがうかがえます。そんな彼女が日本を大好きなことはご存知ですか。なんと彼女は大の親日家なのです。幼い頃から日本のアニメが好きだった彼女は日本の文化にも強い興味を持ち、いつしか日本に行きたいという強い憧れを抱くようになったといいます。そしてアニメによく登場するライスボールに興味を持ちました。つまりおにぎりに強い関心を持ち食べてみたいと思うようになったのです。アニメでよく見かけていたおにぎりは見たことのないスタイルのライスボールで、何よりキャラクターがとても美味しそうに頬張る姿が印象的だったといいます。そんなに美味しいのかしら。そんな疑問も湧いてきたといいます。いよいよ彼女はおにぎりへの興味と好奇心が抑えきれなくなりました。いつか必ず日本でおにぎりを食べるんだという野心でメラメラ燃えていたのです。なんとそんな彼女のスケジュールにとうとう来日する予定が舞い込みました。それはある映画のプロモーションが日本で行われるというものでした。来日してからの彼女のスケジュールはとても多忙で、毎日クタクタだったといいます。しかし日本にいるという実感からおにぎりを食べたいという気持ちが合間によぎります。彼女はその衝動を実行すべくおにぎりがどこで食べられるのかリサーチしたのです。そしてある日、ついに憧れのおにぎりを食べるチャンスが訪れます。それは日本のスタッフにおにぎりについて聞いてみた時のこと。おにぎりについて話していると、なんと気を利かせたスタッフが近くのコンビニで数種類のおにぎりを買ってきてくれたのです。エマは嬉しくて思わず飛び跳ねました。ついにおにぎりが食べられるのね。それと同時に彼女はおにぎりが気軽に買えるということに驚きました。彼女はアニメで見る印象があまりにも美味しそうだったため、まるで高級品のように思っていたのです。おにぎりを目の前にしたエマはドキドキで胸がいっぱいになりました。日本人にとっておにぎりがいかに身近なものなのかを知ることにもなりました。おにぎりを手に取った彼女はどのおにぎりから食べようか迷いに迷った末、鮭のおにぎりを手に取りました。ところが彼女はおにぎりを保護しているフィルムに驚きました。初めて見る特殊な包装の仕方に開け方がわからなかったのです。それを見ていたスタッフが丁寧に開け方を教えてくれました。するとあっという間に綺麗なおにぎりが現れたのです。夢にまで見たおにぎり、心を躍らせながらパクリと一口目を頬張ります。すると新鮮な海苔のパリッとした食感と程よい塩味が口の中に広がりました。何なのこれは。彼女は驚きました。このパリッとした食感を残すために先ほどのフィルムがついているのだとスタッフから聞き、おにぎりを頬張りながら感心せずにはいられませんでした。そこから彼女のおにぎりを食べ進める手が止まりません。二口目を頬張ると塩の効いた鮭も現れ、甘みのあるお米や香り高い海苔と見事にマッチ。鮭とお米との相性は抜群で、彼女はまたもや感動したのです。そして気づけばあっという間に鮭のおにぎりを完食していたのでした。想像を超えるおにぎりの美味しさに彼女は感動を隠しきれません。ただお米を握ったものだと思っていたおにぎりでしたが、実はそうではなく、しっかりとした味付けと食材たちの風味にも感動しました。彼女はてっきりお寿司と似たようなものだと思っていましたが、食べてみて全然違う料理だということに初めて気がつきました。
こうしてエマはずっと憧れていた大好きなアニメのキャラクターのようにおにぎりを頬張ることができたのです。これが彼女にとってのおにぎり初体験でした。エマのように外国の人にとってはなかなかおにぎりというものがどんなものなのか想像しがたいようです。やはり馴染みのない料理は現地で食べてみるしかありませんよね。こうして念願のおにぎりを食べることができた彼女は興奮が冷めぬままスタッフに感謝を伝えました。スタッフはこの感謝に感銘を受けたといいます。大スターとは思えない低姿勢と思いやりの気持ちを受け嬉しく感じたのです。それからエマは日本食のおにぎりが大好きになり滞在中に暇があればコンビニへ行っておにぎりを買っていたといいます。おにぎりの美味しさにはまり完全におにぎり中毒になってしまったのです。たくさんのおにぎりを食べましたがどれも個性があり食べていて飽きることがなかったと語っています。日本人にとってはありえない話ですが白米が苦手な外国人も多いようです。そんな中エマは白米も気に入りおにぎりが好きになって食べ尽くしたといいます。彼女はこの日本のおにぎりの美味しさに気づけたということでこれは日本人への一歩を踏み出したと言えるかもしれません。すっかりおにぎりの虜になったエマはネットでおにぎりの作り方を勉強しました。食べるだけでは飽き足らず自分で作りたいと思い始めたのです。そしてまたもスタッフの計らいでおにぎりを作るチャンスが来ました。彼女はおにぎり作りは簡単だろうと思っていました。しかしおにぎり作りは想像以上に奥深いものです。ご飯は熱いし初めての経験で形もきれいにはできませんでした。だからこそおにぎりができた時の嬉しさは計り知れないものがありました。自分で握って作ったおにぎりの美味しさは格別で彼女は興奮しました。コンビニとはまた違った手作りの味は何物にも代え難いほど美味しかったといいます。エマの中でどんどんおにぎり愛が深まっていきます。おにぎりを満喫した彼女が帰る頃にはもう日本のおにぎりを食べられないことに悲しみを覚えるほどでした。おにぎりを食べるためにまた日本に行きたいという強い思いをスタッフにも伝えそして大きな感謝とともに帰国しました。今回の来日で彼女の体の一部がおにぎりとなったのではないかと思うほどにおにぎりが大好きになったようです。エマに愛されたおにぎりでしたが彼女だけでなく多くの外国人からも日本のおにぎりは人気です。手軽で安価な商品なのにとても美味しいことが魅力ですよね。もう一つの理由にシンプルな味でどこの国の人にも食べやすいことが挙げられます。国によってさまざまな文化がありますがおにぎりはベースが白米でシンプルです。自分好みの具材でカスタマイズも楽しめます。数多くの具材が楽しめるおにぎりですが外国人から人気の具材はツナマヨだそうです。外国人にも馴染み深い食材のため食べやすいということが大きな理由になるようです。では逆に不人気な具材は何だと思いますか？それは梅です。日本では伝統的なおかずの一つですが独特な酸味が苦手に感じるといった理由で外国人からは不評なのだとか。確かに日本人でも酸味が強すぎて梅干しが苦手という人はいますよね。その他にもタコや魚卵なども人気がないそうです。今や日本のコンビニなどでも主力商品であり当たり前の存在となっているおにぎり。そんな日本を代表する日本食であるおにぎりを誇りに思いますね。日本人にとっては慣れ親しんだ料理ですが外国人にとっては特別な料理として愛されています。そんなおにぎりについて寄せられた海外からの気になる反応をここでご紹介します。おにぎりは料理の入門としては定番ですね。コツをつかめれば失敗も少ないしバリエーションも自在ですし、ご飯とお供の具はもちろんだけどそれプラス海苔とお茶の風味が口の中で一緒になる感動を何年かに一度実感する。海外でもおにぎりがポピュラーになるといいな。海外の人が好きなものを具材として入れてアレンジしてほしいです。近頃はアメリカ本土でもおにぎり専門店が少しずつ流行りそして増えてきているとのことです。これからますます世界中に認知されていくジャパニーズフードでしょうね。日本の米業者や海苔業者がすでに米国に進出しているらしいですよ。
外国の人は体質的に海苔を消化できないらしいから、食べ過ぎに注意ですね。これはおむすびだ。おむすびは人と人とをつなぐものだよ。まさかおにぎりがこんなに世界中から愛されているなんて驚きですよね。私たち日本人は当たり前だと思っているおにぎりですが、実は世界に誇れる日本食なのです。他にもお寿司をはじめとした日本食は世界から注目を集めています。エマ・ワトソンの他にも日本食に感銘を受けた有名人は多く、あのジャスティン・ビーバーも日本食に感動したことがあるそうですよ。今回のように世界的大スターが日本食について発信してくれるのは本当に嬉しいことですね。これからも日本食の素晴らしさに多くの外国人が気づいてくれるように、日本食の良さを発信していきたいと思います。皆さんはどう感じましたか？ぜひ意見をお聞かせくださいね。フランスのサッカーチーム、パリ・サンジェルマンが7月に来日したのをご存知でしょうか。日本で試合が行われることに、日本はもちろん世界中が注目していました。この時、世界的に有名なスーパースターが日本のあることを大絶賛しました。それこそが治安の良さだったのです。選手たちは街を歩く時にボディーガードをつけませんでした。それを見た外国人たちは、とても驚いたそうです。また選手がファンと過ごしている映像からも、どうしてこんなにマナーがいいんだと世界中に衝撃が走りました。チームに所属していたネイマールも日本の治安について記者会見で大絶賛。日本人としては外国では違うのと思ってしまいますね。世界中のファンを驚かせたネイマールの話はどのようなものだったのでしょうか。今回は来日した時のネイマールの話と海外からの反応をご紹介したいと思います。パリ・サンジェルマンはフランスのプロリーグで11回優勝している強豪チーム。フランスの代表ムバッペとブラジル代表のネイマールが所属していたことで有名ですね。日本にもファンがたくさんいるこのチームは、有名なトッププレイヤーが何人も所属しています。フランスからパリ・サンジェルマンが来日することが決まった時は、国内でも話題になりました。2022年、日本で初のオープントレーニングが行われた時には、埼玉スタジアムにたくさんのファンが選手たちを一目見ようと集まりました。その数、過去最多入場者数6万4992人です。2002年に行われたパリ・サンジェルマンと浦和レッズ戦でも、6万1175人が見に行きました。その人数からも日本での人気がうかがえますね。もちろん人気は日本だけにとどまりません。海外のパリ・サンジェルマンファンも J リーグチームとの試合に注目していました。しかしここで試合よりも注目が集まったある出来事があります。それはパリ・サンジェルマンの選手たちが日本で楽しむ姿だったのです。世界中で活躍する代表選手たちは周囲を警戒する様子もなく街を歩いて過ごしていました。それだけではなく、自分たちのファンと街中で交流している姿は世界中に衝撃を与えたようです。パリ・サンジェルマン関係の観光ガイドは、ネイマールが入国後初めて日本で外出するときはボディーガードの横にくっついて警戒する姿を見せた。しかし日本の方が安全だと知ると、むしろ自らファンに声をかけることもあった驚いた様子で当時のことを話しているのです。ネイマールは世界的に有名な選手ですから、過去に様々なトラブルがあったのかもしれませんね。警戒を解いて歩けるくらい日本が平和だと感じてくれたことは、日本に住む我々にとっても嬉しいと感じます。どうやら調べてみたところ、ネイマールは過去にファンとのトラブルがあったようです。どうやって見つけたかわかりませんが、フランスの自宅にファンが来たそうです。練習中にはファンに突然抱きつかれたこともあったネイマール。人気が出るのは嬉しいことですが、見ず知らずの人間からこのようなことがあると本当に怖いですよね。アウェーである日本に来た時、ファンの行動に注意するのは当たり前だと思います。当時の映像を確認すると、ボディーガードと距離を取って行動するネイマールの姿がありました。
彼は街中を楽しみながらファンと交流していたのです。日本人は有名人を見かけても迷惑をかけるような集まり方をしないですよね。でも会えたことは嬉しくて、離れたところから手を振ったり、タイミングが合えば声をかけます。そんな奥ゆかしい日本人にパリ・サンジェルマンの選手たちは答えてくれていました。どこから見ても私たちには普通の光景に見えます。しかし私たちにとって普通の光景が海外の人たちには信じられなかったのでしょう。驚きを隠せなかった観光ガイドも、選手が普通に観光するなんて信じられないと話していたそうです。それではネイマールを含めた選手たちがどのように過ごしたのか紹介しましょう。講道館を訪れて柔道を見学したり体験したりしていました。海外では珍しい場所なのか、神社でお参りをしたり、巫女さんたちと一緒に写真も撮っていたようです。他にもゲームセンターに立ち寄って遊びます。同じ店で遊んでいた人たちは驚いたかもしれませんね。何せ世界のスーパースターたちがこのゲームセンターに一堂に会しているのですから。有名なお寿司屋さんで食事を楽しんだ時はネイマールがお箸の使い方を教えた場面もありました。日本観光を心ゆくまで楽しむ彼らは時間に余裕があるとファンとの交流も行っていたそうです。世界的に有名なサッカー選手や他の有名人に対しても日本人は迷惑な行動をあまり取りません。もちろん握手をしたいとかサインが欲しいという気持ちはあります。しかしそれよりもプライベートな時間を過ごしている相手を大切にするのが日本なのです。外国では驚かれる日本の治安の良さやマナーの良さがわかるお話だと思います。来日した時のことを後日ネイマールは記者に話しました。その時の発言を聞いて世界中がさらに驚いたのです。先ほどお話ししたように日本では警戒することなく過ごしていたネイマール。彼は記者に対して、私たちはすでに日本に来る前から日本が豊かで秩序ある国だと聞いていました。初めて入国した時は私とチームメンバーはボディーガードのそばにぴったりとくっついていましたが、日本人たちのマナーと親切さを実感してからは楽な気持ちで日本を楽しむようになったのです。このように話したのです。つまりネイマールは誰かに言われたわけではなく、自ら日本に心を開いてくれたことがわかります。また日本で1週間過ごした感想も次のように話してくれました。私たちの安全のためにボディーガードが同行しましたが、ファンから写真とサインを頼まれること以外問題ありませんでした。私は夜一人で外出できるほど日本が安全で治安がいい国だと知ったのです。私たちにとって日本での時間は感動的な1週間でしたし、ホテルの前と競技場に行く途中で毎日見る現地ファンたちの情熱に囲まれて素敵な時間を過ごすことができました。出かけるたびに愛着が湧き、私を含め選手たちが日本の首都の文化と食べ物の秘密を発見できるいい機会でした。現地のファンはこれを聞いてどれだけ嬉しかったことでしょう。ファンとしてのマナーを守りながら情熱を受け取ってもらえるなんて素敵ですね。その他にも、以前から治安の良さや文化に興味を示していました。そして実際に体験したことでさらに好きになりました。とこのように話しています。ネイマールは日本の治安とマナーの良さを世界中に伝えてくれました。そして日本の治安の良さとマナーの良さについて称賛するコメントがたくさん集まったのです。観光に一緒に来ていたブラジルメディア UOL の記者も、パリ・サンジェルマンの選手たちが日本観光をする様子を見て、少数のボディーガードを連れている選手たちを見て、私は衝撃を受けました。日本以外の国だったら絶対に不可能なことです。スーパースターを前にしてもマナーを守る姿勢、そして誰もが気軽にいつでも街を歩ける状況、日本では普通の光景がネイマールには新鮮だったようでした、と語りました。私たちには普通のことですが、日本の過ごしやすさは衝撃的だったようですね。またそんな新鮮な驚きを誰より強く感じたのは当の選手たちであったことも容易に想像がつきます。皆さんは気になりませんか？本当に日本は世界と比べて安全で過ごしやすいのでしょうか？それを知るためにいくつかのデータを一緒に見ていきましょう。世界平和度指数ランキングというものを
ご存知でしょうか。世界人口の 99.7% にあたる国と地域を対象に行われている調査です。対象となっている国と地域は163もあります。社会の安心安全レベルと国内国際紛争の進行具合、そして軍事化がどれだけ進んでいるか、3つの項目で平和かどうかを分析したものです。このランキングは2012年から行われ、日本は常に上位10位の中に入っています。一番新しい2023年度では9位に入りました。項目の中でも社会の安全安心レベルではフィンランドに続き2位となりました。これを見ると日本は安心安全な国であることがわかりますね。日本では小学生が一人で登下校の道を歩いたり、公園でよく遊ぶのを見かけます。また子供だけで留守番をしていることもありますね。私たちにとって普通のことですが、世界中から見ると違うようです。海外の映画やドラマを見ることがある方なら、もしかしたら見かけたことのあるシーンかもしれませんが、学校に通う子供を親が迎えに行ったり、スクールバスで登下校したりする場面があります。あれは海外ではとても普遍的で当たり前の光景です。中には子供を一人で行動させることを法律で禁止にしている国があるのをご存知でしょうか。14歳未満の子供が一人で留守番することをニュージーランドでは禁止しています。アメリカやオーストラリアでも禁止にしている州があるそうです。これはネイマールの故郷であるブラジルでも同じと言います。よくニュースでもテロ事件や銃撃事件、麻薬事件や強盗事件を見かけます。どの事件も頻繁に起きていて、私たち日本人ではその光景はなかなか想像がつきません。海外の治安はとても悪く、恐ろしいイメージを持っていませんか。それは間違いで、日本の治安が良すぎるのです。日本の治安がいいということは、アジア全体が同じように治安のいい側面があるのではという声もあります。それでは先ほどの世界平和度指数ランキングからアジア諸国を見てみましょう。2023年度のデータでは C 国が80位、 K 国は43位、台湾は31位でした。アジア諸国の中で日本は本当に平和な国だということがわかります。なぜアジア諸国の中で日本だけが平和な国としてランキング入りしているのか。それは法律で銃の所持が禁止されていることが大きいと考えられています。このことが大きな事件や犯罪に巻き込まれる可能性を低くしているのです。そのためかテロ事件や殺人事件もなかなか起きません。ネイマールの故郷であるブラジルは逆に高リスク国として指定されています。去年のデータを見てみると10万人あたりの殺人事件発生率が29件起きています。この件数は日本の発生率の10倍にあたる数なんです。1日に起きる事件の平均としては殺人事件が129件、武装強盗事件が3139件起きています。1年の平均だとしても事件が多いなと感じる件数ですね。ブラジルだけでこんなに事件が起きていることを考えると、日本の治安がいいのは普通ではないと感じてしまいます。しかし日本は C 国や K 国など周辺の国との関係で世界平和指数度ランキングで数値が低下した時期がありました。それでも10位付近に入ることができていたのは本質的な日本の治安の良さを証明しています。きっと日本人に受け継がれてきた優しさや相手を思う気持ちが日本文化として残っているのでしょう。そのことが国の平和を守ってきた日本人としての良さなのかもしれません。世界平和指数度ランキングを見てもわかるように日本は平和です。今回パリ・サンジェルマンの選手たちや世界中のファンだけが衝撃を受けたと思います。しかし世界から見ても日本の治安がいいからこそ話題になったことが分かりましたね。それでは今回のニュースに対する海外からの反応をご紹介していきましょう。日本は礼儀正しい国だと教えられてきたけど、ネイマールが街をボディーガードなしで歩いているのを見て納得したよ。ボディーガードに囲まれている姿しか知らなかったから、ファンの一人として嬉しそうな選手たちを見ることができてよかった。私ならパリ・サンジェルマンを見ると騒いじゃう。日本のサッカーファンは本当にマナーがいいのね。映像を見て本当に驚いたんだ。フランスやパリにいる時よりも
選手たちは心から楽しんでいたね。最近日本に移籍するスポーツ選手が多くなるはずだ。日本は異常なんだ。電車やバスに乗った時、マナーを守っている姿に驚いたよ。夜の街を子供だけで歩いているのも見かけたし、日本に行くと驚くことばかりだね。無防備に街を楽しんだのは本当なのかしら。外国人の見分けがつかない日本人だもの。ネイマールが歩いているって分かっていなかったんだわ。日本中の治安がいいのかは分からないわよ。もしそうならぜひ行ってみたいわ。プライベートを邪魔しない日本だからこそ、なかなか見ることができない選手たちの姿に喜んでいましたね。普通のことなので褒められるのも不思議ですが、日本の良さを世界中の人たちが認めてくれるのは嬉しいと思います。パリ・サンジェルマンが来日して日本ツアーを行うのは2022年に引き続き2023年で2回目です。その他にも有名なクリスティアーノ・ロナウドが所属するアル・ナスルやマンチェスター・シティ、バイエルン・ミュンヘンなども日本での試合を開催しています。選手が落ち着いて過ごせる治安のいい日本だからこそ、海外の人気のチームが来るのかもしれませんね。これまで日本人に受け継がれてきた日本へ、ぜひ世界中の人たちに来てほしいですね。今回の動画は以上です。視聴者様からのコメントが動画作成の励みになっております。ぜひともご意見をお寄せくださいませ。ご視聴ありがとうございました。